本日、ここに被爆76周年の長崎原爆犠牲者慰霊平和記念式典にあたり、原子爆弾の犠牲となられた数多くの御霊に対し、謹んで哀悼の誠を捧げます。そして今なお、被爆の後遺症に苦しめられている方々に心からお見舞いを申し上げます。世界は今も新型コロナウイルス感染症という試練に直面し、この試練に打ち勝つための奮闘が続いております。我が国においても全国的な感染拡大が続いておりますが、何としてもこの感染症を克服し、一日も早く安心とにぎわいのある日常を取り戻せるよう全力を尽くしてまいります。今から76年前の今日、原子爆弾によって一瞬にして焦土と化しましたが、市民の皆様の並々ならぬご努力により、長崎は焦土から立ち上がり、平和と文化を象徴する国際文化都市として目覚ましい復興を遂げられました。この地が美しく復興を遂げたことに、私たちは改めて乗り越えられない試練はないこと、そして平和の尊さを強く感じる次第であります。長崎および広島への原爆投下から75年を迎えた昨年、私の総理就任から間もなく開催された国連総会の場で、広島や長崎が繰り返されてはならない、この決意を胸に、日本は非核三原則を堅持しつつ、核兵器のない世界の実現に向けて力を尽くしますと世界に発信をしました。唯一の戦争被爆国として核兵器のない世界の実現に向けた国際社会の努力を一歩ずつ着実に前に進めていくことは我が国の変わらぬ使命です。現在のように厳しい安全保障環境や核軍縮をめぐる国家間の立場の隔たりがある中では、各国が相互の関与や対話を通じて不信感を取り戻し、共通の基盤の形成に向けた努力を重ねることが必要です。核兵器不拡散条約は、核兵器国および非核兵器国を含む191の国と地域が参加する国際的な核軍縮不核3改正の一つとなるものです。日本政府としては、次回 NPT 運用検討会議において意義ある成果を収めるべく、核軍縮に関する賢人会議の議論等の成果に対して各国が共に取り組むことのできる具体的な措置を見出す努力を引き続き粘り強く続けてまいります。被爆者の高齢化が進む中、被爆の実相を世代と国境を越えて広めていく重要性はますます高まっております。我が国は被爆者の方々とも協力しながら、核兵器使用の惨禍に関する記憶を受け継いでいく取り組みを継続していく決意であります。被爆者の方々に対しましては、保健、医療、福祉にわたる支援の必要性をしっかりと受け止め、高齢化が進む被爆者の方々に寄り添いながら、今後とも創造的な援護施策を推進をしてまいります。特に原爆症の認定について、できる限り迅速な審査を行うよう努めてまいります。要するにここ長崎市において、
核兵器のない世界と恒久平和の実現に向けて力を尽くすことをお誓い申し上げます。原子爆弾の犠牲となられた方々のご冥福とおいそれ被爆者の皆様、並びに参列者、長崎市民のご平安を祈念いたしまして、私の挨拶といたします。令和3年8月9日、内閣